どうかぜチャンネル。今日はですね、シーマのドライブトークはお相手はスタッフ山本さんです。山本です。よろしくお願いします。私の、シーマに乗るのは初めて。初めてですね。初めてなんですね、はい、お会いしたことはコラボとかでないですか？ああ、そうですね。アダッチのやつってとかで。で、今日はですね、はい、その僕もまだちょっと伊藤和恵さんのことをあまり知らない部分もあるので、はい、視聴者の方から動画にいただいたコメントをゆるくドライブトークで返していきながらもっと知っていこうという。わかりました。企画になります。質問が来てるんですか？コメントが、コメント動画に、はい、はい、見てます。見てます。で、いいねをしてる。ああ、もしかしたら覚えてるコメントとかもちらほらあるかもしれないですね、はい、今日、はい、書き初め、私も書き初めの撮影をしてきたところです。地域によって面白い書き初めがあるんですよ。特に滋賀県は独特なんです。どんなですかね。書き初めってそんな別に今年の抱負とかでしょ。ですよね。やり方が変わってる。こういうことなのかな。面白い。何、特殊な文字っていうか、その個性的な文字で書くんだ。そこの迫力はありますね。確かになんかこの方が個性も出ていいですね、うん、別に習字やってる人じゃなくてもとっつきやすいというか、はいはいはい、楽しそうですね、うん、続いて、はい、レストアダイエット企画をご覧になって、はいはいはい、1ヶ月前、昨年12月和恵さんの YouTube に出会いましたよ。ありがとうございます。伊藤和恵レストアを始めていてチャンネル登録しました。はい、50年好きに食べてきましたとんでもなく増量してしまいました。もう諦めてしまいましたが、私もレストアしたい。和恵さんのように医学や科学の力を借りることはできませんが、ウォーキングを始めます。和恵さんの頑張っている姿を YouTube にアップしてください。励みになります。素晴らしい、うん、私もね、ジムは通ってるんですよ。でもね、なかなか運動だけじゃね体重は減らなくて、はい、やっぱ医療ダイエット始めて結構何キロも落ちたんで、うん、諦めかけている50代以上の人とかにおすすめかなって。薬とかで食欲を減らしたりとか、そういうのもできるので、はいはい、顔とかももう脂肪細胞を死滅させるやり方とか、だから一回死滅させちゃうと多分もう年取っていくからもうつかないのかなっていうのはありますよね、はいはい、なんか自己流でやってたりするともうやめるとリバウンドって必ず来るじゃないですか、ずっと続けないと。確かに。だからそういうリバウンドがないのかなっていうのはちょっと嬉しいことではありますよね。ちょっとお金に余裕があったらちょっと医療ダイエットはすごいおすすめですでも今なんか調べてみるとモニター募集とかで割とすごい安い金額とか、あ、はい、まあ、無料とかでもできるところがあるから、まあちょっと別に顔を晒してもいいやとかって思う人だったらモニターで行ってみれば、それで痩せるんだったらねえ、いいですもんね。だって名前仮名とかでやれば私じゃないよって言ってればわかんないし、いや、いいですよ、両大、うん、とてもおすすめです。キキさんとのライブと、はい、はい、ついこの前ですね、はい、キキリエさんとの共演、本当に本当に嬉しいです。素顔はこんなに優しそうな雰囲気なのに、小学生の時は本気で底意地の悪そうな人だと思ってました。そう、意地悪な役やってたもんね不良少女と呼ばれるとかでは結構ね、迫力があったし。他にもキキリエさんも和恵さんもお若いですね。お二人は、お二人は私の青春です。57のおっさんでしたが、まさにこのお二人のファンでした。ほんとぴったりのこの二人なんかいい感じに年を重ねられているようですね。ありがとうございます。リエの話で面白いのがやっぱり幽体離脱ですよねあんなことあるっていうなんかあれは本当に私も何回も見ちゃった、面白くて続いて宮古寿司。ね、はい、宮田くんのお寿司屋さんですね、はい、すごい文体がすごいかっこいい文体。王子を知る者にとっては懐かしい面々を拝見して安堵し、動画内の和んだ雰囲気に
微笑を禁じ得ない文体がすごい文体がすごい、はい、あれを見てて妹がお寿司食べに行きたいって言って、本当はもっと食べたかったんだけど途中で止まっちゃって、うん、あれも出てこないのかなと思ってたら出てこなくて一つ一つがものすごいいい味で美味しかったからもうちょっと食べたかったなって思いました、うんうん、続いてあ、もう最近のもあります。小沢さんとの猫カフェ。猫カフェ、はい。小沢さん、こんなに可愛い方なんですね。いかつい外観ですが、いい方。娘さんも可愛い方で、どんどん出てほしいです。ああ、でも娘はなんか一回出て、ちょっと顔が丸すぎるから、もう出たくないって言ってました。またさ、出てとか言われるのかな。うん、なんか再生回数が伸びれば言われるんじゃないって言ったら、すごい嫌がってましたね。でも今のうちだよな、出れるの。もう社会人になっちゃうと無理じゃないですか。確かに確かに。今大学3年生なんで、いろいろなんか就職の面接とか見に行ったりとかしてますけど、うん、インターンシップとか。アドバイスみたいなのされるんですか、就活の。いや私だってこの職業以外はアドバイスできないからとにかく自分の興味持ったところ行ってみればって言って、うん、いろいろ見には行ってますけどね、うん。伊藤さんがなんかもしこのお仕事じゃなかったらやりたかった仕事みたいなのって。6歳の時からこの業界にいるんで、アルバイトとかも経験がないし、うん、まあ、娘はもう高校生の時から飲食店とか天ぷら揚げたりとか、はいはい、なんか、はい、今はもうコンビニで落ち着いてますけど、うん、商品開発とかさ、そっちの方をやれば楽しそうですね、うん、会社に入って社員になって、はい、楽しいんじゃないって言ってるの、うん、分かんないですね、何をやるのか、うん、続いてこれ、はい、コメントをするときに、うん、投げ銭というか、こうお金みたいなのをそれさくれるんだね。いただけるコメントのがあるんですけど、それをくれた方が結構何人かいて、はいはい、そのうちの一つです、はい、和江さんお疲れ様です、はい、猫カフェでの皆様がデレデレして可愛かったです。ちなみに私の愛犬の名前がモカです。お店の名前が、そっか、モカでしたもんね。はい、はい、モカちゃんいいですね。また、2000円スーパーかなでくれた方が、ありがとうございます。勝江さんが書いたものは我が家の家宝にしていますよ。メルカリでね、結構いろんなあの大映ドラマの時のセリフとか、はいはいはい、書道でこう書いて色紙に書いて、うん、これをなんか買ってくれる人結構多いんですよ。スクールウォーズが一番人気。あ、へー。スクールウォーズの真は力なりとか、はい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 、ワンフォアオール、オールフォアワンとか書いて、うん、そういうのね、買ってくれる人がいるんですよね。シーマのハンコを押してあシーマのインクがある。メルカリ最近全然売れてないな、そういえばいや本当にいい天気だ今日。東京ですね。東京ぐるっと回ってるから回れる。広いね。一坪いくらぐらいするんだろうねマンションとか建てたらすごいなんか高級マンションになりそう。すごい。マンションは建てられない。8889になっちゃったやばい、もう7キロも走った。あー、すみません、俺も全然気づかずでした。もう全然忘れてたわ。猫関係いきます。はい、はい、私も猫大好きでお家に黒猫がいます。毎日とっても癒されてます。和江さんの YouTube を見るようになってからスクールウォーズのワードがちらほら、出てくるのですごく見たくなってきてしまい、有料動画サイトに登録してみてます。和江さんってハキハキしてる役が多かったので、はい、役ではないそのままの和江さんの話し方を見てちょっと意外でびっくりしました。あ、そうですか。おっとりした優しい話し方の和江さん大好きですありがとうございます。役と全然違うってよく言われますこんにちは、いつも楽しく拝見してます。はい、私は今年59歳、ほぼ和江さんと同世代ですね。はい、大映ドラマはいつも見ていました。不良少女、ポニーテールは、高校生夫婦、スクールウォーズ、はい、あげればキリがありません。でも私が和江さんの出演作品で、記憶に強く残っているのは映画の彼女が水井に着替えたらですね。はいはいはい、小田さん、原田さんを押しのけて和江さんの存在感が抜群の映画です。あ、本当ですか。うん、
あれでダイビングの免許を取ってみんなで、はい、小田くんと小前ちゃんと竹内力くんとみんなで川崎のなんかパディまで講習1週間ぐらい講習で、最後の海洋実習っていうのを沖縄のロケの前にやって、はい、合格ってみんなもらってそっからもう撮影スタートって感じ。ダイビングのシーンはもう本当になんか一個一個、中で会話が通じないんで、いちいちこう上がってこうしますとかなんか細かくやるんですよ。でもう私たちが東京に帰って撮影始めても海中の撮影はまだずっとあって、ロングっていうところ泳いでるだけとか顔が映んないシーンはほとんど吹き替えの子がやってくれて、海の中だけで2週間かかってますからね。もっとだから広い絵とか海中だけで多分1ヶ月ぐらいはかかってますね。本当はなんか神奈川のヨットハバーみたいなところが舞台なんですけど、あそこだともう中汚くて見えないんで、海中は全部沖縄のザマミ島っていうところでやったんですよ。高橋香織ちゃんはすごい達者な子で、でも大人になってもまだね続けてるから、結構背が高くなった時に会ってびっくりしちゃった。これはもう不良少女の同窓会やってほしいです。我々世代の青春ですか。伊藤舞子ちゃん、真引き理恵ちゃん、国広富幸さんとか岡田奈々さんとか結構大御所も引っ張ってこない。